はしご付きじゃなくて段ボール付き。多分こっちが行ってから4番の筆が行ってから多分811F とコラボした。ご乗車ありがとうございます。大宮です。4番線到着の電車は46分発上野東京ラインの小田原行きです。本日急遽の番線変更となり申し訳ございませんでした。これ修復するためにさ、全然使われない3番入ったの。次買いそうだし定期次の営業がなければ。3番線列車現在車両点検を行っております。そこでもう少々時間がかかります。お待ちください。電話して申し訳ございません。ご乗車には乗車券の他に特急券が必要です。する気ない。持っとるよ。4番ですね、発車に。3番線の列車は現在、車両点検を行っています。もう少し時間がかかる見込みです。発車までお待ちください。列車遅れまして申し訳ございません。